現在は4月11日土曜日の午後7時となっています。今日は晴れた一日だったんですけど、結局一歩も外には出なかったです。今日の朝に私の中で一つの事件っていうものが発生していて、それに対する対処というところと、対処が終わった後も、精神的に落ち込んでいるといったような状況になってしまっていたので、なかなか自分を律して過ごすっていうことも難しかったし、外に出る、ウォーキングするといったような気力も自分の中にないような状態でした。で、その事件とは何かっていうことを言うと、一昨日ですかね、使っていたシーツを洗濯しようということで、それを洗濯して部屋干しという形で部屋に竿をかけて干していました。で、今朝、そのシーツも乾いているだろうということで、そのシーツを取り込んで、シーツ自体は洗濯バサミで留めていたので、その洗濯バサミも取り外していました。で、シーツを仕入れにしまって、洗濯バサミを元にある場所、一応私が使っている洗濯機の上に物置スペースというものがあって、そこに洗剤であったり、ティッシュペーパー、あと洗濯バサミを置くようにしています。なので、もともと置いてあったその洗濯機の上の置き場に洗濯バサミを戻そうとしたところで、なぜかわからないんですけど、その洗濯バサミを入れている袋から1個の洗濯バサミが落ちて、洗濯機の上に乗っかりました。洗濯機の上といっても、蓋が開けた状態だったので、蓋が開けた洗濯槽のところ、隙間って言ったらいいんですかね。そこに入ってしまいました。で、その時点では、その隙間の奥側にまで落ちてなかったので、これは掴み出そうと思って、指を差し入れて掴もうとした時に、その洗濯バサミが、そのまま奥の隙間まで、落ちてしまったといったような事件がありました。で、もともと、そこに物が落ちるっていったような想定もしてなかったし、そのような想像もしてなかったので、ある意味だと、結構不注意でその洗濯バサミを掴もうとした、そのような結果、その洗濯機の隙間に洗濯バサミを落としたといったような事態が発生してしまっていました。で、ここに来て、取り出そうにも全然手が入るような隙間ではなかったので、掴むことも全然できないし、その洗濯機の隙間のどこに落ちたのかもはっきりわからないような状況でした。で、その洗濯機っていうのが、私が一人暮らしをしてから使っているので、15年間使い続けていて、その間故障することもなかったし、私自身何の不満もなく使っているもので、パナソニック製の、小型の洗濯機ではあるんですけど、丈夫に長持ちしてくれている、これからも、どんどん使っていこうかなと考えている洗濯機でした。で、隙間に洗濯バサミを落としたっていうことの結果、どのような事態が発生するのか、洗濯機が壊れてしまうのか、あるいは永遠にその中から取り外すことができなくて、捨てるまで中にあり続けるのか、いろいろな想像をしていたんですけど、とりあえずどこに落ちたのか、それを探ろうと思って、私自身洗濯機の仕組みっていうところ詳しくは知らなかったので、ネットでその構造も含めていろいろと情報収集っていうところをしていました。で、調べたところによると、私が使っているのは全自動洗濯機なんですけど、一応3層構造になっていて、一番外側が、製品の外装としての筐体。で、その内側に水槽と呼ばれる、本当に水槽ですよね。それがあって、で、その内側に洗濯槽と呼ばれる、小さい器みたいなのがあって、そこに洗濯物を入れて、で、水で浸して洗う、あるいはすすぎをするといったような使い方になっています。で、もし、水槽と洗濯槽の間に落としたのだとしたら、それこそ、実際に回転するところになっているので、洗濯機を動かすこともできなくなるし、簡単に取り外せるようなものではないので、もちろん自分でできることもないし、電気修理をするのか、工事車を選んで修理をするのか、
あるいは場合によっては買い替えるっていうことまでしなければならないのかなと思っていました。ただ、落ちた場所が水槽と筐体の間である場合、そこに関しては、特に水が入ってくることもないし、何かが回転することもないので、基本的に落としても何か不具合があるっていうことではないようでした。で、そこに落とした場合、そのまま下に落ちるっていうのも書かれていたんですけど、ただ、私が使っている洗濯機に関して、床面っていうのを見たんですけど、中に落とした洗濯バサミが下まで落ちているっていうことはありませんでした。おそらくその途中のどっかに引っかかっていて、それで取れなくなっているのかなと思っています。で、調べた中だと、私が洗濯バサミを落としたのが、筐体と水槽の間ということなので、そのまま使っても問題ないだろうということが分かって、そこで一安心して、今日は土曜日っていうことで、1週間に一度洗濯のする日と決めているので、試しにその洗濯機で洗濯をしてみています。で、結果から言うと、特に異音もすることもなかったし、問題なく洗濯することもできたので、とりあえずはこのまま使おうと考えています。すでに15年使い続けているものでもあるので、どうかで故障して買い替えるっていうこともあると思うので、その時はもうその洗濯バサミごとを、買い替えてしまう、捨ててしまおうかなと考えています。で、その落とした場所がどこだったのか、水槽と洗濯槽の間だとしたら、本当に洗濯機が動かせないし、修理をするぐらいだったら買い替えた方が安上がりだと思うので、本当最悪買い替えるっていう手段もあるのかなと思って、洗濯機が今どんなものを売っているのかを調べることすらしていました。で、そのような状況の中で、不注意で洗濯バサミを落としたということ、かつ、その中でつまみ出そうとするところまでは隙間の中に落ちることまではなかったので、そこで慎重に洗濯バサミを掴んで取り出していれば、このような事態に陥らなかったっていうこと、そのことを考えると、自分自身の不注意さっていうのが本当に悔やまれるところだったし、なぜ慎重にその洗濯バサミを取り出さなかったんだろうっていうことを本当に自分を責めるような気持ちになっていました。で、そのような気持ちっていうのが自分のモチベーションの低下であったり、気分の落ち込みっていうところにつながって、で、今日一日の過ごし方の質の低下っていうところにつながってしまったのかなと感じています。で、そのような時、どのような過ごし方をするべきなのか、なかなか重要なタスクっていうものをするべきではないし、何か重要な判断が必要なものをするっていうことは、精神上考えてもあまり適していない使い方にはなってしまうので、このように気持ちが落ち込んだ時に関しては、単純作業、そのような作業興奮を引き起こすための作業を入れ込むということと、何をするのか簡単に計画を立てて、それを一つ一つこなしていくっていう形を取るということ、作業をして実際に手を動かすことによって、作業興奮っていう形でモチベーションを少しでもいいので回復させることができると考えているし、簡単に計画を立ててそれを一つ一つこなしていくことによって、自分自身小さな達成感っていうものも積み上げることができるのかなと考えています。で、その2つの過ごし方っていうものを意識して、今日の夕方から夜にかけて過ごしているんですけど、ようやく気持ちも落ち着いてきたかなといったような状況です。で、今日はそのような洗濯機に関わる大きな事件、私なりには大きな事件があったので、なかなか十分意味のある一日を過ごせたっていうわけではないんですけど、その中でも、どのようにしてリカバリーしていくのか、気持ちを上げていくのかっていうところは、自分なりに考えて行動することができたし、ある程度その作業によって自分の中のモチベーションっていうものを回復させることができたので、それはそれで良かったのかなと考えています。